がとうございます。皆様こんにちは。ラス・セレシータスと言います。スペイン語でさくらんぼという意味のグループ名です。今日は東京からやってきましたけれども、このようなお天気でお客様もちらほらで、まあでも楽しくやりたいと思います。今年はシャボテン公園開園55周年ということで、おめでとうございます。こういう時に演奏できて、このお天気で良かったなと思います。30分ぐらい南米の音楽演奏しますので、シャボテンに囲まれながら、聴いていただければと思います。1曲目は「空と大地と風のまま」という曲でした。次2曲お届けします。鳥の名前なんですが、スクリーノという曲と、それから、遠い道のり、この2曲を演奏しますので聴いてください。
とうございます。ですね、それでは次の曲はちょっと予定を変更しまして「カラワヨの思い出」というちょっと寂しげな曲をお送りさせます。では2曲続けます。カラワヨの思い出という曲の後にビバフフイという楽しい曲がありますので、お客様が少ないですが、ぜひ手拍子で参加してください。チューニングするそうです。ちょっとお待ちください。ちょっとあなた静かになったので今がチャンスかと思ったんですけどね、ちょっとお待ちください。今日は私たち何度かこちらで演奏してます、静岡県のミルカミルカさんというグループの方にご招待いただきまして、一緒にやりましょうと誘っていただきまして、初めてここで演奏させていただくんですが、なんか私たちのレパートリーの曲にですね、ここの風景がぴったりという曲があることで、お誘いいただいたんですが、今日はその風景が見えなさそうでちょっと残念なんですが、でもなんかこういうサボテンに囲まれると南米の気分がちょっと味わえるかなという感じなので、そういう気持ちでやってみたいと思います。
では手拍子お願いします。なんか言わないの？プリマリッター。なんか違うかな。ありがとうございます。リバーフフイというのはですね、あれはアルゼンチンですよね。アルゼンチンのフフイ地方をたたえた曲なんですが、行ったことないんですが、多分こういうサボテンがある、どちらかというと谷間の荒れ地っぽいところなのかなっていう気がするんですが、なんか今ちょっとそういう風景を勝手に想像しながら演奏してみました。で次の曲は後年のどこかでという曲なんですが、この曲はペルーに伝わる伝統曲を私がなんかすごく古い音源で聴いた時にですね、もう一瞬にしてなんかとてもすごいアンデスの素朴な風景が浮かんで、その曲がこれはなんか日本語で歌ってもいい曲になるんじゃないかなと思いまして、それで日本語の歌詞をつけた曲です。今日はちょっと風景違いますけれども、アンデスのこう伸びやかな後年を想像していただいて、今日はカピバラちゃんもお休みのようですが、カピバラとは違うんですけどね、アルパカとかリャマが歩いてる、そんな、空をコンドルが飛んでいるという、そんな光景を思い出していただきながら聴いていただけたらと思います。
何をやるんですか？公認です。公認ですか？わかりました。それではですね、あと2曲ですね。時間は大丈夫ですか？はい、じゃああと2曲演奏します。トバス・セントラリスタスといいまして、ボリビアという国の、鉱山にいます神様ですね。
ソカボンという神様を称える曲で、これももともと踊りながら演奏する曲なんですけれども、踊ってもらえますか？はい、じゃあ掛け声をかけて手拍子でも踊りでも結構ですので参加してください。
とうございました。あと、時間制限があると思う。一応延長してやったと思う。2時半からね、盛り立てていただきましたミルカミルカの皆さんの演奏がありますので、こちらの方もぜひお聴きいただければと思います。どうもありがとうございました。